ピーナッツの皮が喉へひっついて咳き込んでます。顔すごい眉間にしわ寄せて、そんなに嫌な姫。ダメな。咳したかな。ちょっとピーナッツの皮ひっついて咳してるだけやろ。それでもダメな。今のは知っててじゃ。顔怖いな。姫だ。顔怖いよ。嫌いな。ゆっくり寝てください。おお。取れた。